地元民ならわかるかな、この列車の珍しさ。次は白子です。この電車は次の駅までです。先お越しのお客様お乗り換えください。なんだ、白子行き普通なんて珍しくもないやん。ありがとうございました。まもなく白子です。右側扉を開きます。ご注意ください。この電車はこの駅までです。先お越しのお客様お乗り換えください。まず先に参ります名古屋駅特急3番乗り場から11時9分発、名古屋駅同じく3番乗り場から11時11分発です。右側扉が開きます。ご注意ください。車内にお忘れ物ないようご注意ください。ご乗車ありがとうございました。白子に到着いたします。